そういうことなんですよ。またほんでこの狭い中入っていかなあかんし、ちょっと今のうちにマルチ電源を広めとかなね。はい、そうなんですよ。先月から29、30からこの南寝屋川公園の社会実験で参加させていただいたんですけど、もう残すは8月26、27のラスト2回となりました。で、まあ、子供たちが遊べる、集まれる場所として、まあ、この南寝屋川公園で何かイベントができないかっていうことでね、実際は結構ね、あらゆる場所で出展した中では結構ハードルが高いなと思った場所だったんですけど、まあやり続ければいいこともあるなということでね、今回この南寝屋川公園でまた参加して、次回の26、27で最後ですということでね、動画にさせていただきました。今回はキッチンカーの方も、来てくださいまして、かなりレアなキッチンカーでした。あとめっちゃうまかったです。あと人類みな麺類さんが来られたんですけど、西中島南方でしたかね、店舗があるみたいで、いつもそこは行列ができていて食べれませんよって言われちゃいましたね。でキッチンカーで食べれたのがかなりレアだったんですけど、確かに初めてスープまで全部飲み干したような気がします。めっちゃうまかったです。これキッチンカーのバージョンだったんで、多分ボリュームもこのカップのサイズだったんですけど、実際に店舗の方だとちゃんとお椀の器のでかいやつなんだろうなと思いました。で金額の方が、世界の醤油ラーメン1000円のやつを食べたんですけど、チャーシュー丼食べたかったんですよ。だから今度は店舗の方に行って食べたいと思います。でラーメンなんですけど、ラーメンの麺もスープも、まあ、言わずもがなめっちゃうまかったです。あとメンマが柔らかかったのと、チャーシューがめちゃくちゃうまかったです。全てにおいてパーフェクトでした。なのでこれは絶対にリピート確定です。うわー、うまそう。タモリさん具材のネグジックステーション、めっちゃうまそう。びっくりしましたね、本当にね。知ってる人が一人も出ていないミュージックステーション。ちょっと食べてよ、美味しいから。お疲れ様でした、ありがとうございました。さて、ここからはうまい。そう、うまい。この後午後6時まで FM802 から樋口大輝が生放送でお送りしていきます。8月19日の土曜日です。昨日の夜ですね、まあ、玄関扉開けたら麺がツルツルもちもちで、だしが美味しい。そう、そしてさっちゃんフラングが実はパワーアップしたんですよ。ボリュームが満点なジャンボフラングに変化しました。でなんでかというと仕入れ先が全部売り切れてたんですよ。あー欲しかったんですけどね。ただこれボリュームアップしましたからね、まあ、まだ次回26、27これを出します。イオンさん VS 寝屋川市役所さん、なんとこれは行政 VS 企業との戦いです。まあ単純に言えば負けた方が全員自主退職っていうね、罰ゲームがついているっていうね、恐ろしい水かけ祭り大人バージョンです。来年開催されるかどうかは市役所の方が残ってるかどうか次第ですね。あ、すいません、嘘です。まあそんなことで、皆さん、子供よりも大人の方が白熱してて、これ僕ぜひ来年開催してほしいって言ったんですよ。これ開催してもう全日本作ってほしいなと思って、水かけ祭り
ぶっちゃけ言うところ僕やりたかったです。この頭のポイを水に濡れて破いた方が勝ちなんですよ。だから皆さん必死でやってました。開き直ってる人はもう水の中に頭突っ込んでましたね。いやー、企業と行政の戦い始めてみましたよ、こんなドロドロな試合を。まあそんなことで周りも子供たちが白熱しました。すごくいい祭りです、これは。ちょっと長水遊びしてね、楽しそう。さあ皆さん、観客の皆さん、これが大人の実験に遊ぶ姿です。あとは交渉が水に流れないことを祈るばかりです。祭り翌日のこの風景なんですけど、信じられないぐらい人がいませんでした。あとツイッター友達のナイトさんがなんと滋賀から遊びに来てくださいました。おかげさまでたくさんお話できてよかったです。ありがとうございます。